皆さんこんにちは、ペットでございます。猫芝居が問い詰めたサンクシの46回目ね、やっていきましょう。あ、まだあったか。あ、じゃあね、法政さん、おっとっとっと、超えてたら勝手だかもしれんけどね。ああ、そこ訓練か。これでどんな感じ？おっとっとっと。あ、100なったね。よっしゃ、タイさん取られた。ラッキー。95はありがたいけど、まあ使える状態になるかどうかはまだね、なんとも言えないけどね。お、また行った。ここの消耗はもう待つしかないんですよね。しない、来るでしょう。ほら来た。お待ちしておりました。しない。で、ね、捕まってもいいんで退却します。はい、どうしようかな。五国あたりに行きましょうか。はい、今のところは、うん、訓練度は、武装度は情報さんがちょっと低いのは気になるけど、
53層か、7国に逃げればよかったんだね、これね。まあ、いっか。うん、課金さんをまあ、頭にするとして、ロケやしで商人いないからでもこのまま行っちゃいます。ああこの月行けないの最低か。
して、まあ、1万ぐらい、はい、関東さんが相変わらずやね。よいしょ、これで97か。もう兵力は持たせれるね。再編成を長所さんでやっておこうか。徴兵ね。18万5千。ね、
そういうことですね。大平さんに3000円取ってもらう。はい。で、ここはいつでも攻めれますよと。馬長さんが悪くなるけどね、すぐ。88かな、中精度、あ、中精度じゃない、訓練の、あ、90か、あ、そうか、90% やから、そういうことか。
で間に合ってないもんね。見かけ倒しの兵力になっちゃうけどね。誰が一番低い、海流さんか。で蝶々さんで、再編成かけて、これで何パーセントや。時間経っちゃってね。はい、 60% ぐらいかな。あ、75% か。これで 90%。 あ、88ね。また行った。これでね、減ってくれるからすごいいいんですけどね。ん、あー、リュビさんね、断ります。はい、どうか攻めんの。そういうわけではなかった。はい、では、今回はここでね、終わりにします。ありがとうございました。それでは、さよなら。